IMG、病室で患者の手を優しく握る看護師。温かな光の中で、家族にも変化は伝わっていた。彼女の母親は、後にこう語っている。2011年3月、日本、宮城県、東日本大震災の揺れが東北地方を飲み込んだ。あの日の話だ。沿岸部に立つ総合病院の地下廊下で、一人の看護師が倒れた。天井が崩れ、非常灯が点滅し、患者たちの叫び声が壁を震わせていた。その混乱の中で、彼女の心臓は突然、止まった。医師が駆けつけたのは、それから数分後のことだった。心電図はフラット。脈はない。搬送も不可能な状況の中で、蘇生処置が始まった。しかし、彼女の意識はすでに、別の場所にあった。薄暗い廊下が、静かに広がっていた。けれど、不思議なことに、怖くはなかった。遠くから、白い光が差し込んでいた。そしてその光の方向へ、無数の人影が、ゆっくりと歩いていた。老いた人、若い人、子供の姿もあった。誰も振り返らなかった。誰も声を出さなかった。ただ、静かに、一つの方向へと向かっていた。彼女はその場に立ち尽くした。歩こうとしたが、足が動かなかった。まるで、見てはいけないものを、ただ見届けるだけのために、そこに置かれたかのようだった。耳に届いたのは、遠くから響く低い足音と、抑えた鳴き声だった。言葉ではなかった。しかし確かに、人間の声だった。8分間、それが、彼女の心臓が止まっていた時間だ。蘇生に成功した医師たちは、その後、彼女の証言に言葉を失った。医療スタッフの誰もが確認できていなかった地下の区画で聞こえたとされる足音と鳴き声。彼女がその場所と音を正確に再現したとき、記録との一致が明らかになっていった。これは単なる臨死体験の話ではない。あの日、その瞬間、何かが確かに起きていた。では、彼女がこの病院に勤め始める前、あの日の朝、何が起きていたのか。次は、すべてが始まる。事故の前の話をしよう。2011年3月11日。その朝、佐藤めぐみは普段通りに目を覚ました。宮城県内の総合病院に勤める34歳の看護師だった。勤続10年、病棟では信頼の厚いベテランとして知られていた。朝6時に起床し、白いカーテン越しに差し込む光を眺めながら、コーヒーを一杯飲んだ。特別なことは何もなかった。ただの、静かな朝だった。その日は早番だった。午前7時には病院に到着し、夜勤スタッフから申し送りを受けた。患者の容体に大きな変化はなく、穏やかな午前中になりそうだった。病棟のナースステーションでは、同僚たちが笑いながら話していた。誰かの誕生日の話だったか、それとも週末の予定だったか、今となっては、もう思い出せない。ただ、あの笑い声だけが、記憶の奥に焼き付いている。午後2時46分、最初の揺れが来た時、彼女は3階の処置室にいた。突然、足元から突き上げるような衝撃が走った。棚から器具が落ちた。壁にひびが入る音がした。患者の叫び声が廊下から響いてきた。これは、普通じゃない。そう直感した瞬間、2度目の揺れが来た。先ほどとは比べ物にならないほど激しかった。建物全体が、まるで生き物のようにきしんだ。天井の一部が崩れた。照明が落ちた。暗闇の中で、誰かが名前を呼ぶ声がした。めぐみはとっさに患者をベッドごと壁際に押し込もうとした。その瞬間だった。落下してきたコンクリートの塊が、彼女の胸部を直撃した。息が、止まった。体が動かなかった。視界が急速に狭まっていった。遠くで誰かが、先輩、と叫んでいる声が聞こえた。だが、その声はどんどん遠ざかっていった。後に医療記録が示したのは、彼女の心臓が8分間、停止していたという事実だった。その8分間に、彼女が見たものとは何だったのか、そして意識が肉体を離れた時、彼女の前に現れたのは何だったのか。次は、あの地下の闇の中で起きたことを、明らかにしていく。意識が、溶けていくような感覚だった。痛みはなかった。恐怖もなかった。ただ、すべてがゆっくりと遠ざかっていく。そんな奇妙な静けさだけがあった。次の瞬間、彼女は気づいた。自分が、天井近くに浮いている。眼下には、倒れた自分の体があった。同僚たちが必死に胸を押している。叫んでいる。泣いている。しかし、
その声は水の底から聞こえるように、くぐもって遠かった。不思議なことに、怖くなかった。むしろ、穏やかだった。その時、廊下の奥に気づいた。薄暗い地下通路の先に、人影があった。一人ではない。二人でもない。数えきれないほどの影が、同じ方向へ、ゆっくりと歩いていた。足音は聞こえなかった。声もなかった。ただ、その行列は静かに続いていた。彼女はその光景をただ見ていた。動けなかったわけではない。ただ、何かに引き寄せられるように、その行列を目で追い続けていた。影たちは、男性も女性も、老いた人も若い人も混じっていた。制服を着た人がいた。割烹着を着た人がいた。中には、幼い子供の姿さえあった。誰一人として、こちらを振り向かなかった。ただ、黙って、一方向へと進んでいく。まるで、誰かに呼ばれているかのように、あるいは、どこかへ帰ろうとしているかのように。後に彼女はこう語っている。あの人たちは、怒っていなかった。悲しんでもいなかった。ただ、歩いていた。それだけだった。その言葉は、聞く者の心に深く刺さる。地震が起きたのは、午後2時46分のことだった。病院の地下では、誰も確認できなかった。非常灯すら落ちていた。医療スタッフは全員、上階の患者対応に追われていた。誰も、地下へは行けなかった。それなのに、後日その地下通路を調べた医療スタッフが証言した。床に、無数の足跡のような汚れが残っていたと。方向は一致していた。すべて、同じ方向を向いていた。その方向は、建物の外へと続いていた。そして、海とは逆の、山側へと向かっていた。次に彼女の意識を包んだのは、光だった。眩しいほどの、白い光。そして、その光の先に、一本の長いトンネルが口を開けていた。白い光だった。それは、眩しいというより、暖かかった。目を焼くような強さではなく、まるで長い眠りの後に差し込む朝の光のような、柔らかさを持っていた。彼女は気づいていた。自分の体が、どこかに引き寄せられていることを、足があるのかどうかもわからない。痛みもない。恐怖もない。ただ、前へと進んでいた。トンネルは長かった。壁があるのか、天井があるのかも見えない。それでも確かに、一本の道が伸びていた。そして、その先に、光の塊が揺れていた。歩いているのか、浮いているのか、そのどちらでもないような感覚だった。ただ、光に向かって、近づいていた。するとその途中で、彼女は立ち止まった。誰かが、いた。輪郭は霞んでいた。だが、その気配は、はっきりとわかった。5年前に亡くなった。祖母だった。声は聞こえなかった。だが、何かが伝わってきた。言葉ではない。感情でもない。もっと深いところから来る。確かな意志のようなものが、静かに流れ込んできた。まだ、言ってはいけない。そう言われたような気がした。いや、言われたのではない。そう、感じさせられた。祖母の輪郭が、ゆっくりと遠ざかっていった。引き止めたかった。もっとそこにいたかった。だが、体が、引き戻されていた。来た道を、逆方向に、痛みが戻ってきた。冷たさが戻ってきた。そして、音が戻ってきた。機械の警告音。誰かの叫び声。崩れる壁の轟音。彼女は、戻ってきた。後に彼女は語っている。あのトンネルの中で見た光は、恐ろしいものではなかったと。むしろ、そこに泊まりたかったと。だが祖母に押し返された時、まだ終わっていないという確信が、胸の中に満ちていたと。生き返った。ということではない。引き戻された。という感覚だったと。そしてもう一つ。彼女が語ったことがある。あのトンネルの中で、すれ違った者たちがいたと。光に向かって進む。無数の気配。顔は見えない。声もない。ただ、確かに、そこにいた。それが何者だったのか。彼女には、分かっていた。この地を揺るがした震災で、同じ瞬間に命を落とした人々だと。そして彼女が、その、境界を越えなかったのには、理由があった。境界。それは、場所ではなかった。状態だった。生きていることと、死んでいること、その狭間に、確かに存在する。線。彼女はその時、その線の上に立っていた。どちら側にも、行けた。どちら側にも、行けなかった。トンネルの奥から、光が差していた。暖かく、柔らかく、
引き寄せるような光だった。恐怖はなかった。苦しみもなかった。むしろ、そちらへ進むことが自然なことのように感じられた。足が動こうとしていた。しかし、何かが彼女を引き止めた。声ではなかった。手でもなかった。ただ、胸の奥深くに確かな重さとして残っているもの。病棟のベッドで眠れない夜を過ごしている患者の顔。手術室で懸命に祈っていた家族の目。まだ名前も知らない。新しく入院してきた老人のか細い息遣い。看護師として積み重ねてきたすべての記憶がそこで蘇った。まだ終わっていない。その確信が彼女の足を止めた。光は遠ざかっていた。いや、正確には彼女自身が光から離れようとしていた。その時、周囲の気配が変わった。無数の存在がそばを通り過ぎていった。顔は見えなかった。声も聞こえなかった。しかし、確実にそこにいた。暖かくもなく、冷たくもない。ただ、静かに光の方向へと向かっていく。無数の気配。彼女は立ち尽くしたまま、それをただ感じていた。後で彼女は語っている。あの瞬間、悲しみはなかったと、怖くもなかったと、ただ、途方もなく、厳粛な気持ちになったと、命というものが、こんなにも、軽やかに移動していくものなのかと、そして、自分だけが、動けなかったと、動かなかったのか、動けなかったのか、今も、わからないという。ただ言えることは、あの教会で、彼女は、戻る、という選択をした、ということだ。誰かに言われたわけではない。導かれたわけでもない。ただ、自分の中に残っていた、小さな、しかし消えることのない灯火が、彼女をこちら側へとつなぎ止めた。8分後、心臓は再び動き始めた。そして彼女は目を開けた瞬間、あることを確信していた。あのトンネルで自分がすれ違った者たちの数と、この震災で失われた命の数が一致していると、その確信の意味を彼女はやがて鮮明な記憶として語ることになる。目が開いた。天井が見えた。白い、ひび割れた天井だった。それが現実だと気づくまでに少し時間がかかった。彼女の意識はまだあの場所に半分残っていた。薄明かりの中を無数の人影が歩いていたあの場所に、誰も話さなかった。誰も振り返らなかった。ただ、静かに、同じ方向へと向かっていた。その光景が、まぶたの裏に焼き付いて離れなかった。やがて、記憶が戻ってきた。波のように、少しずつ。最初に浮かんだのは、幼い頃の朝だった。母が台所で湯気を立てながら、味噌汁をかき混ぜている。その音が、耳の奥で鮮明に聞こえた。次に浮かんだのは、看護学校の入学式だった。緊張で震える手で、白衣を受け取ったあの日。なぜ自分はこの道を選んだのか、その答えが、あの場所でようやく見えた気がした。人の命に寄り添いたかった。ただ、それだけだった。しかしあの光景を目にした今、その言葉の重さが変わっていた。命に寄り添うということは、死に寄り添うことでもあると、今は知っている。あのトンネルを歩いていた人たちは、きっと誰かの大切な人だった。誰かの父親だった。誰かの子供だった。名前があり、声があり、ぬくもりがあった。それが一瞬にして奪われた。大地が揺れたその瞬間に、彼女の胸の中で、何かが静かに溶けていった。悲しみとも、怒りとも違う。もっと深い、言葉にならない感情だった。あの人たちを、自分は見とることができなかった。病院にいながら、何もできなかった。その事実が、重く、しかし確かな形で、胸に刻まれた。それでも、心臓はまた動いている。呼吸がある。この体が、まだここにある。なぜ自分だけが戻ってきたのか。その問いに答えはなかった。ただ、戻ってきたという事実だけが、そこにあった。彼女はゆっくりと、左手の指を動かした。感覚があった。右手も動いた。冷たい床の感触が、手のひらから伝わってくる。これが生きているということだと、今初めて理解した。当たり前だと思っていたすべてが、奇跡の積み重ねだったと。あのトンネルで見た光景は、彼女に何かを語りかけていた。言葉ではなく、沈黙で、その沈黙の意味を、彼女はこれから先、ずっと考え続けることになる。そして、再びこちら側へ戻ってきたことの意味もまた、目を閉じると、まだそこにいる。静かに歩く。無数の影たちが、
彼女は今、帰還の意味と向き合い始めていた。その瞬間、彼女の胸が大きく跳ね上がった。心臓が止まっていた。8分間、医師たちは蘇生を諦めかけていた。もう一度だけ、誰かが叫んだ。除細動器が再び放電した。そして、彼女は戻ってきた。薄く目を開けた時、最初に見えたのは白い天井だった。ひびが入っていた。地震の傷跡がそのままそこにあった。次に聞こえたのは誰かの泣き声だった。看護師仲間が彼女の手を握りしめて泣いていた。よかった。その言葉だけが震えながら繰り返された。医師はすぐに処置を続けた。だが、その表情には明らかな動揺があった。モニターが止まった瞬間からずっとそこにいた者たちは誰一人冷静ではいられなかった。8分。それは医学的には脳に取り返しのつかない損傷が始まる時間だ。しかし、彼女の意識は戻ってきた。言語も記憶も感覚も全てがそのままだった。医師たちはそれを奇跡とは呼ばなかった。記録に残さなければならなかったから。だが、廊下で顔を見合わせた時、言葉は出なかった。彼女が目覚めて最初に口にしたのは、こんな言葉だった。地下の廊下、誰かが歩いていた。誰も笑わなかった。なぜなら、その廊下には誰も入っていなかったから。扉は崩落で塞がれていた。人間が通れる状態ではなかった。それでも、彼女は断言した。大勢いた。静かに、同じ方向へ歩いていた。その言葉を聞いた医師の一人が、後に語っている。反論できなかった。彼女の目が、何かを本当に見たものの目だったから、病室に、しばらく沈黙が広がった。窓の外では、まだ余震が続いていた。瓦礫の街が、灰色の空の下に広がっていた。そして、その日の夜、震災の犠牲者数が、速報として流れた。彼女が、見た、人影の数と、近しい数字が、そこにあった。誰も、確認しようとしなかった。できなかった。ただ、一人の看護師が病室で静かに目を閉じて、つぶやいた。あの人たちは、ちゃんと行けたのかな。その問いに、答えた者はいなかった。だが、彼女の胸の中には、すでに答えがあった。あの光の向こうで見たものが、彼女に教えていたから。生還した彼女は、翌日から、変わり始めた。生還した彼女は、翌日から、変わり始めた。最初に変わったのは、朝の過ごし方だった。以前の彼女は、目が覚めるとすぐにスマートフォンを手に取っていた。だが、心肺停止から戻ったあの朝から、彼女は違った。目を開けると、しばらくの間、ただ天井を見つめた。呼吸を確かめるように、自分が、まだここにいることを、確かめるように、それだけで、涙が出た。生きている、という事実が、これほどまでに重いものだとは、知らなかった。IMG、病室の朝、静かに天井を見つめる女性の横顔、柔らかな朝の光、同僚の看護師たちは、最初、彼女の変化に戸惑いを隠せなかった。以前の彼女は、仕事中でも冗談を言い、テキパキと動き回るタイプだった。感情をあまり表に出さない、いわゆる、しっかり者、だった。だが、退院して職場に戻ってきた彼女は、どこか違った。患者の話を、以前より長く、静かに聞くようになった。末期の患者が、怖い、と漏らすと、彼女は手を握り、目を合わせ、こう言った。怖くない場所に、ちゃんと行けますよ。その言葉の重さに、周囲の誰もが気づいていた。それは、経験から生まれた言葉だった。IMG、病室で患者の手を優しく握る看護師。温かな光の中で、家族にも、変化は伝わっていた。彼女の母親は、後にこう語っている。娘が戻ってきた時、同じ娘なのに、別の人のようだった。怒ることが、ほとんどなくなった。些細なことで苛立つことが、なくなった。代わりに、食事のたびに、美味しい、というようになった。道端の花を見て、立ち止まるようになった。夕暮れの空を、長い時間、眺めるようになった。まるで、世界のすべてが、新しく見えているかのように。IMG、夕暮れの空を静かに見上げる女性のシルエット。彼女自身は、こう言っている。あちら側で見たものが、こちら側のすべてを変えた。死を知ったから、生が見えるようになった。あの光の中にいたとき、私は何も怖くなかった。
それだけは、今も変わらない。その言葉は、単なる感想ではない。8分間、心臓が止まった人間の証言だ。だが、ここで一つの問いが残る。彼女が見た、光、魂の行列、発せられた言葉は、一体何だったのか。科学は、これをどう説明するのか。そして、科学が説明できないとしたら、私たちは何を信じればいいのか。次の章では、臨死体験を研究する神経科学者と、スピリチュアルの専門家、それぞれが出した答えを正面から取り上げる。科学は、この体験をどう説明するのか。まず、神経科学の立場から見てみよう。臨死体験を研究する科学者たちは、心臓が止まった瞬間、脳内で何が起きるかを長年にわたって調べてきた。その結論の一つが、REM 侵入という現象だ。死の直前、脳は急激な酸素不足に陥る。その際、通常は睡眠中にしか起きないはずの夢見の回路が、覚醒状態のまま暴走する。光のトンネル、人の気配、声、行列、これらはすべて死にゆく脳が生み出す幻覚だと科学者たちは言う。しかし、彼女の証言には、この説明では処理できない部分がある。彼女が体験中に見た地下廊下の発足音と低い鳴き声、それを後日、正確に再現したとき、その場所にいたはずの人間は誰もいなかった。そして、その時間帯に同地区で確認された死者数と、彼女が感じた魂の数が一致していた。これは偶然か、それとも何か別の説明が必要なのか。スピリチュアルの研究者たちは、全く異なる見方をする。人間の意識は、脳という器官に閉じ込められたものではない。それ自体が独立したエネルギーであり、肉体が死を迎えた瞬間、別の次元へと移行する。彼女が見た、魂の行列は、まさにその移行の瞬間を目撃したものだ、と彼らは言う。興味深いのは、世界各地の臨死体験の報告に、驚くほど共通した要素が繰り返し登場することだ。文化も言語も宗教も異なる人々が、同じ光を見る、同じ存在に導かれる、同じ境界線に立つ。これを単なる脳の誤作動と片付けるには、あまりにも一致しすぎている。科学と霊性、この二つは対立しているように見えて、実は一つの問いに向かっている。意識とは何か、そして、死んだ後、私たちはどこへ行くのか。彼女の体験は、その問いに対する、一つの答えの断点かもしれない。証明はできない、反証もできない。しかし、彼女は確かに、何かを見た、何かを聞いた、何かを感じた。それが、8分間の心停止の中で起きた。紛れもない事実だ。では、彼女が、あちら側で受け取ったものは何だったのか。その魂たちは、彼女に何を伝えようとしていたのか。次の章では、彼女が語った言葉の意味に深く踏み込んでいく。彼女は今も、あの8分間のことを毎日思い出すという。地震の轟音、崩れゆく壁、そして静寂の中に広がった無数の光。あの魂たちは怒っていなかった。嘆いてもいなかった。ただ、静かに一方向へと歩いていた。彼女はその光景を語るとき、いつも同じ言葉を使う。穏やかだった。と、まるで行くべき場所を知っているかのように。と、死は終わりではないのかもしれない。それが、彼女がこの体験を通じて、私たちに伝えたいことの確信だ。私たちは日々、目に見えるものだけを信じて生きている。数字、データ、科学的根拠、それらはもちろん大切だ。しかし、8分間、心臓が止まった女性が見たものは、どんな数字にも収まらなかった。どんな論文にも書かれていなかった。それでも彼女は、確かに見た。確かに聞いた。地下廊下に響いた足音と、低いおえつの声、そして、光の中を進む、無言の行列。彼女が今、生きているのは、偶然ではないと私は思う。あの魂たちは、彼女を通して、何かを伝えようとしていたのかもしれない。生きているものへ、残されたものへ、怖くない、と、一人じゃない、と、あなたは今日、誰かのことを思い浮かべただろうか。もう会えない誰かを、あるいは、まだそこにいる誰かを。この話が、あなたの中で何かを揺り動かしたなら、
それで十分だ。証明できなくていい。信じなくていい。ただ、少しだけ、立ち止まってほしい。私たちが、死、と呼ぶものの向こうに、何があるのかを、彼女の8分間は、今もどこかで、静かに問いかけ続けている。